はい、チープロジェクトへようこそ、チーさんです。龍が如き極2、続きやっていきましょう。さあ、ダイゴ探します。どこで聞きゃいいんだっけな。このスターダストってホストクラブ、最近店長が変わったんだ、知ってたか。いや。いや、誰になったんだ。確かユウヤとか言ったかな。全く羨ましい話だよ。この街でナンバーワンのホストクラブの店長だもんな。きっと羽振りもいいんだろうよ。ただでさえホストは儲かるって言うし。全く地味にサラリーマンやってる自分がアホらしくなってくるぜ。おい、カズキはどうしてる。ん、カズキ。ああ、この店のオーナーのカズキか。あいつの話は最近聞かねえな。店に入る回数もぐんと減ったみてえだし。店のことはユウヤってのに任せて、自分は裏方にでも回ってるんじゃねえか。まあ裏方とはいえ稼ぎの方はいいんだろうけどよ、稼ぎの話しかしてねえ。ホストも大変なんだぜ、カムロ町のは特にな。でも聞き込みっつってもあれだな、行く場所がある。絡まれてる。 お前らこんなところで何を揉めてんだ。助けてください。ああ、誰だおめえ、関係ねえだろうが。あんだ、おめえをベラベラしゃべるんじゃねえよ。殺されたいのか。助けてって言っただけじゃん。ああ、なんだその態度、気に入らねえな。まずはおめえから片付けてやるよ。どうしてそうなるの。エンカウントバトル。街中には難癖をつけて喧嘩を打ってくる立ちの悪い男たちがいます。はい、ちょっと結構硬い、硬いっていうかコンボで倒しきれなくなる。コンボ、あ、違うわ。倒しきれないんじゃなくて、あれだわ、チュートリアルが出てたんだわ。収納できるアイコン。あ、そうだ、極み2って収納できるんだったな、武器。これは無理だよ。いただきます。武器セット、勝手に動いてるね。左側のスロットを選択し、右側の所持武器から選んでセットします。はい、セットしました。めっちゃ耐久値高いぞこいつ。危ない戦いだった。能力強化までいってくれる。入手した経験値を使用することで、キリュウの体力や攻撃力などの基礎能力を上昇させたり、バトルスキルを習得することで新たなアクションを使用することが可能です。はい、強チャージ。くそ、いい気になるなよ。ハンダ、こっちには単価切っていかないんだ。ありがとうございました。何があったんだ。いいえね、店のツケを請求しに行ったんですよ。そしたらその客の手下に脅されまして。うん、何者なんだそのつけてるやつは。堂島大吾っていうヤクザです。大吾つけるなよ、そんな金ねえのかな。さっき劇場前の方へ行くのが見えたんで、もうこの辺りにはいないと思いますけど。あ、そうだ、これは助けてくれたお礼です、受け取ってください。赤のさらし。あ、装備まで行ってくれるんだね。はい、装備します。チップスめっちゃきた。まあ、チップスはいいや、多分同じこと言えたわ。劇場前ちゃちゃっと行くか。疲れちゃうんだね、キリュウさん。またなんか揉めてんな。お願い助けて。どうした。
どうした、早かった。酔っ払っている男に迫られて断ったら殴られたの。何、誰が殴るなよ女を。いや、女も男も殴っちゃダメだろ、酒飲んで。ああ、かっこいいところ見せてもらおうか。頑張ります。ポッポ特製あったこうでいいね。京ためすごいな。この巨体を突き飛ばしたの。羽長いな。でも絶対これが出るんだ。かてえこいつ。どうお礼していいのか。誰に絡まれたんだ。堂島大吾、この辺りじゃちょっと有名なやつなの。いつも酔って暴れてるわ。あいつらを手下よ。何、堂島大吾だと。やつはどこにいるんだ。大吾、女の人も襲ってんの。でも関わらない方が。いや大丈夫だ。どこにいるんだ。キャバクラ社員、私が働いてる店案内するわ。よくないぞ大吾、そんな子に育てた覚えはないぞ。社員はここよく気をつけてね。飛龍さん、わけえな、やっぱ。久しぶりだな。話がある。この若い、若いっていうか、兄貴に気安く話しかけんな。シッとしてない兄貴、ふぬけた。失礼だろうが。好きだけどね。あっちへ行ってな。俺はこいつに話があるんだ。兄貴に向かってこいつだと。お前らに用はねえんだ。少しの間席を外してくれ。ふざけるな。席外すのはおめえの方だろうが。ここじゃ店に迷惑がかかる。表いてろ。怖いよ。大吾は来ないんだな。うん、これ大吾内心誰か分かってるんだもんね。お前らみたいなやつがまだこの町にいたとはな。何が言いて。身の程知らずってことだ。のこのこついてきやがって。でもその口すぐに聞けなくしてやるぜ。やれ。すぐ倒れんじゃねえぞ。そういや何も買ってきてないけど大丈夫かな。この後ダイゴと戦うことになるんだけど。攻撃受けたらヒートゲージ下がるのやばいな。追い打ちの極みがないのしんどいね。お前らに恨みはねえんだ。これ以上怪我させたくねえ。かっこいいな。うるせえ。そんなもんちらつかせたら遊びじゃ済まねえぞ。やめろ。お兄貴、
お前らがかなう相手じゃねえ。しかしこいつは店に戻ってろ。言う通りにしろ。はい。人望あるなあしつけがなってねえな。やつら射程じゃねえ。兄貴兄貴と言って勝手についてくる連中だ。相変わらず若いやつからの人望はあるんだな。もう他人とつるむのはごめんだ。登場会に戻ってくれ。お前が必要だ。俺にとっちゃ必要のねえ場所だ。ほっといてくれ。話は姉さんから聞いた。そうか。ならなおさらだ。ほっといてくれ。そうはいかない。今は組の存亡がかかってる。登場会がどうなろうと俺には関係ねえ。お前は登場会に恩があるはずだ。今のお前があるのは組と堂島組長がいたからだろう。あんたにそんなこと言われる義理はねえ。俺はな、キリさん、あんただけは信用していたんだ。憧れの存在なんだけど今は違う。親父が殺されてから徐々に組はおかしくなった。今はもう体張るだけの価値はあの組に残っちゃいない。よく分かってるじゃねえか。ああ、お前の言う通り、今の登場会にそんな価値はない。幹部連中も金勘定ばかりして昔の意向はなくなった。でもな、俺はまだ信じてんだよ。何を？風間のおやっさんや島根、そしてお前のおやっさんがいた頃の強い登場会を。もう一度あの頃の登場会に戻るにはお前が必要なんだ。勝手なこと言いやがった。1年前組をめちゃくちゃにしたのはあんただろうが。そうだ。だから俺はその責任を取りに来た。何しよう。どうだ、少しは目が覚めたか。変わんねえな。昔っから力ずくでことを動かそうとする。そうした生き方しかできなかったからな。俺も同じだ。力で来るものには力で向かっていくだけだ。最後若いな。これから髪の毛伸ばしてオールバックにするんだもんな。多分髪大丈夫だったな。そういえば散髪ちゃんと行った方がええね。だいぶ戦い方変わんないね。早いな攻撃が。抜けようと思って抜けらんねえ。あ、あれ極みが。跳ね返って帰ってきた。波なくなるのしんどくない？めっちゃ半分。やっぱりなんか買っとくべきだったな。割と向かっていっても追いついて。
くるっと回るやついいな。無敵時間がある。やばい。攻撃当たらなくても。いやーまずい。あ、怖い怖い。うちの極みあったな。正気だなこれ。いやー大悟強いわ。大丈夫？登場界の運命は全てこいつにかかってる。俺は明日関西へ。無傷じゃ帰ってこれないかもしれない。だからお前に留守を任せたいんだ。ふざけんな。自分だけカッコつけてんじゃねえぞ。登場会を頼む。尖りに尖ってんな。俺も行く。何？俺はな、関西に借りがあるんだよ。借り？5年前罠にはめられたんだ。それ以来俺の人生は曲がっちまった。とにかくその借りを返すまでは俺は極道に戻れねえ。大悟、何を言おうが無駄だ。たとえあんたが行かなくても俺は行くぞ。お前、明日駅のホームで待ってる。じゃあな。まだ時間あるからもうちょっと行こうか。誰に喧嘩を吹っかけたんだ？近江連合直参、合流会二代目会長、合田隆二。今から会いに行く。近江連合会長、合田陣の息子だ。会長の息子？バカだった。俺はそいつの罠にはまったんだ。隆二結構策略系でもあるもんね。ああ、5年前合流会はカムロ町にちょくちょく顔出すようになっていた。タバコ吸えてんの時代を感じるな。旧道島組か。いや、東城会の幹部だったら誰でもよかったんだ。近江は東城会をつついて関西におびき寄せる腹だった。
当時荒れていた俺はまんまと合流会の挑発に乗った。関西に乗り込んだんか。一人でな。合田隆二ってやつとサシの勝負するために関西へ飛んだ。だがそこで待っていたのは殺だった。銃刀法違反でパクられ臭い飯を5年も食う羽目になった。まああんたの10年に比べりゃまだ短い方だがな。俺はその合田隆二ってやつに借りがある。それを始末しねえとは登場会背負って立つなんてできねえんだよ。そうか。言っておくが近江連合ってのは半端じゃねえ。裏でどんな話しかけてるかわからねえ。杯の話用心してかかった方がいいぜ。ああ。だね、蒼天堀。桐生さん。なあ桐生さん。ん？なんだ。あんた今日はすぐに宿に帰るのか。いや。いや、まだ何も考えてはいないが。そうか。俺はさっきも話したように関西には嫌な思い出がある。悪いが街をぶらつけるような気分じゃねえんだ。じゃあ俺は少しだけ街を歩いてみる。お前は先にホテルで休んでる。ああ。ああ、そうさせてもらうぞ。気をつけろよ。ああ。ああ、そっちこそ深酒すんじゃねえぞ。じゃあ。はーい、蒼天堀来ました。死にかけてね。死にかけてる。ちょっとなんか王将さんでご飯食べる。いらっしゃいませ。ライフしんどいまま来たのか、桐生さん。気に入ったぜ。さあ、行くか。ありがとうございました。はい。さあ、じゃあなんだ。はぁ。おい、お前どっから来たんや。この辺やとあんま見かけん顔やな。お前みたいなやつがあんまうろちょろしとったらあかんで。知るか、知るか。知るか。はあ、お前何様やと思ってんねん。川沈めて二度と浮いてこいようにしたるわ。なんで？これ何これ、通行料みたいな。ちょっと硬いね。音楽懐かしい。やるぜ。待てー。能力強化した方がいいぐらい。ちょっとこの違法に止めてあるチャリンコで。どっちがチンピラか分かんねえな、戦い方が。いい、すまへん、お通りください。やっぱお通り台だったんだ。ちょっとちょっと、お前ちょっと待てや。怪しいもんちゃうねん。うち顔いかずいさかい、すぐヤクザやと思われて逃げられんねん。いや、スーツのせいだと思われるけど。
ヤクザちゃう言うてんのにみんなすぐわーヤクザ来た言うて逃げおんねん。ほんま堅気な商売できへんくて困ってんねん。格好を見直したらそのオールバックとかさ。こうなったらもうヤクザなったろかほんま。いやそんな話はええねん。先見とったでほんま強いでんな。うちらもあいつには困っとったんや。ああ地元名物だったんだね。よろしく頼ます。あわし黒川言いまんねん。黒い川言うても心は真っ白に美しいんや。おったなこんなやつ。美しい言うたら逃げたうちの嫁はごっついブサイクやったな。いやそんなことはどうでもええねん。ところであんた名前なんて言いまんねん。桐生だ。桐生はんか。大阪初めてやな。よろしゅうな。なんやお礼したいねんけど何がええんやろ。せやな。あんたなんか頼み事とかないんか。わしこう見えてこの辺の情報は大体握ってまんねん。困っとることあったら何でも言うたってや。力になります。しばらくはこの辺りにおりますんで。オッケー。なんか情報屋みたいなやつやった確か。なんかある。銀の皿。何見てる。あーちょっと能力強化したい。すまない。攻撃力があんまりやった。よく上げとこう。おっさん、ここがお前の墓場や。こんなとこで墓建てんといてくれる。さすがにちょっと大通りはちょっとやる。いや硬いな。時間食っちまった。オッケー。すまへん。本日キャバレーグランド、あの有名ダンサーの佐々木ローズですよ。ぜひご来店を。ありがとう。なあグランドに飲みに行くんか。こっちちゃおう。揉めてるな。ああどういうことや。なんやわしらビープ席におったのに急にヤクザみたいな団体客がぎょうさん来てわしら1階に立ち退かされたんや。ここのビープ席入るために3ヶ月待った言うのに。大変申し訳ございません。なんとお詫びしていいやら。はあビープ席で飲みたいんやな桐生ちゃん。いっぱいなんかな下は。ビップ席で飲みたいんや、キリュウちゃんは。はい、じゃあ今ちょうどいい時間帯なんで、今回はこの辺で終わりにしましょうかね。黒川に相談しに行くところから次回続きます。よろしくお願いします。